十和田湖町は青森県にあった町である。本校では合併直前の2004年時点での状況を記述する。旧十和田市と青森市を挟むように位置していた。町内は豊領、奥瀬、沢田の3地区に分かれており、広範囲を奥瀬地区が占める。十和田八万帯国立公園内の奥入瀬渓流や十和田湖が町内に位置していた。町の北西部は 八甲田山の山麓である。青森市との境には、のりくらなどの南八甲田連峰がそびえ、青森市川の田代平から続く牧場が広がっており、八地、猿倉、津田、焼山といった温泉が点在する。南西部も山地であり、カルデラ湖である十和田湖、その外林山であるお花部山や、十和田山などがある。十和田湖の水が唯一流れ出る奥入瀬川は、 戸和田湖島岸の根の口から北東に流れる。約2 0トル北に位置する八甲田山麓などからの水も、老いらせ川に流れ込む。老いらせ川において、根の口から焼け山までの約1 4トルを、老いらせ渓流と呼ぶ。町村聖志港以前の歴史は、上北軍歴史を参照。管轄、戸和田警察署管轄、戸和田地域広域事務。 組合消防本部高等学校中学校以下は廃校、小学校以下は廃校、国道剣道、ありがとうございます。